受けの。はいはい。大丈夫。これかっこいい。これなんで大丈夫ね。はい、格闘家の熊澤です。前回ですね、蕎麦を食べた帰りにたまたま見かけた道場が、少林流の道場だったので、なんかご縁があるんじゃないかなと思って、今日はアポを取って、館長に会う予定です。棚原公民館の近くにあるところですね。場所的には西原みたいですね。はい、これあれですね、沖縄代表する急な涼さんですね。空手の肩の世界チャンピオン龍英流ですね。はい、実は急な涼さんともね、会ったことあって、ちょっとミット持ちとかやったことありますね。はい、こういうこと言うとね、クレーム来そうなんですけど、僕個人としては型をやってるだけでは実践で使えないと思います。実践も型も両方やった上で型が生かされると思うので、はい、僕はそう思います。ということで、はい、内反地の型を今日は少林流の先生に見せれるかもしれませんね。行きましょう。はい、沖縄少林流空手道指導館西原道場ですね。はい、あなたいろいろ調べたんですけど、はい、なんか本部道場とか、はい、なんかまたいくつか店舗があるみたいで、はい、ここは館長のお家にある多分道場なのかな。その辺も話聞いてみたいと思います。はい、行きましょう。この辺の話をすごく聞いてみたいなと思って。あのね、うちは直系なんですよ。あ、そうなんですか。なぜかというと、はいはい、あの松本総研、総本山源もそうでしょ。はい、で、江戸参考ね、はい、これは写真変わってるみたいだな。あ、なんか聞きました。これはだけ、これは定かでないはずです。はい、何かね、これはなんて言ったかな、剣道家みたいな感じで、はい、で、これから元部長先生ね、はい、千原先生、そしてぐすくま島、あ、ぐすま島、はい、はいはいはい、そして宮平克也、はい、で、私が習ったのはこの宮平克也なんですね。あ、そうなんですか。宮平克也だとね、はい、こっちには写真はないけれども、はい、この方だな、この方、伊賀清吉。伊賀清吉。伊賀清吉。あ、伊賀清吉。でね、この前あれもらってるんですよ、この方。沖縄空手道認定書、伊賀清吉。うん、今もう沖縄で11名の中ぐらいに入ってますね。あ、無形文化財。おお、すごい。で、私はこっちの直接のなるほど、関係ね。で、と宮平克也先生、はい、私はよ、はい、ということになる。で、宮平克也先生からするとさ、はい、ちょうどこの伊藤さん、安光先生から
千葉の先生が教えてもらって。あ、伊藤先生から、あ、千葉の先生はこの方から習ったって、はいはいはい、指導を受けて、はい、この方から指導を受けたのが宮原和先生。あ、なるほど。ということの形ですね。ということになると直系なんですね。あ、なるほど。水利の。はいはい。水利の。でね、はい、私は東さんも、はい、この方も最初はグスクマ審判なんです。グスクマ審判、はい、先生ね、はい、でグスクマ審判の先生これ6時くらいから序端名なんですよね。あ、そうですね、はい、でその時にこの方が亡くなったので、はい、ちょうどそれでの宮原勝先生のところに行ってもなって現在あるんですよ。あ、なるほど、ね、だから伊波誠吉は最初は ここまで同じですよね、うんうん、一つ先生からこの方も習ってますから、はい、グスクマ審判先生も習ってますからね、はい、だから結局グスクマ審判先生と一番の先生兄弟弟子なんです。ああ、なるほど、なるほど、はい、一緒な、はい、年はだいぶ違うんじゃないですか、これとね。そうですね、うん、二人は兄弟弟子なんですよ。で、この兄弟弟子の中の宮原先生は一番の先生から。で、宮原誠吉はグスクマ審判が亡くなったのでこちらの方に行ってなる。なるほど。その二人を、だから私からすると両方ね、はい、両方から私指導を受けていますので。あ、ということだから、まあ、直系という形に、ね、直系ですね。先生、この伊波先生はまだ健在。あ、健在、今90歳なので。ああ、そうなんですか。で、アメリカのミシガン州のね、はい、ミシガン州のダンシングというところかな、はい、そこで、経営してる農場経営。あ、そうなんですか。え、あ、じゃあ日本じゃなくてアメリカ。アメリカ。あ、にいらっしゃるんですか。うん、アメリカ。すごい。という関係なんですね。ということになると元を正せば直系なんです。あ、うん、始めたのがまあ、松村総合先生ですからね、はい、松村総合先生からイトス、イトスから千葉先生、そして宮平、うん、そしてイトスからグスクマ審判、そしてこっち、ね、ということになると僕からすると両方から習ったということなんで、ね、そうですね、宮平先生からも、はいはい、直接の、何か、はい、から習っているからね、うんうんうん、この方は両方持ってるんですね。伊波先生すごいですね。あ、すごいですね。あの沖縄でこれだけ、うん、いや、向こうでも1万人ぐらいいるはずです。アメリカに行って、うん、すごい。先生、この中でこの元部長期さんがこの学にあるのはこれは、はい、あ、元部長期さんが学にあるのは根本関係があるんです。あ、宮平先生、うん、で宮平先生は、はい、元部長期先生からも教わってるんです。あ、そうなんですか。あの、へえ、うん、だからこう全く直系なんですね。僕ちょっと事前に調べてきたんですけど、元部長期先生はなんかこの外人を突きで倒したってすごい有名で、なんか内反地とかがすごい上手だったとか、うんうんうん、で、宮原先生から話聞くとね、はい、千葉の先生から紹介してもらってこっちに行ったらしいけれども、はい、あの習いに、はい、で、あの時ね、50歳が違いだったらしいね。あ、そうなんですか。宮原先生の年の差が、はいはい、で、そこで何を教えていたかというとさ、はい、
あと僕がこう来たらどう来るか、はい、全部込めてを中心だったりして、あ、なるほど、宮田先生が言うとね、はいはい、それを習ったみたいね。じゃあやっぱ実践派の先生、実践派、実践派、方はそんなにたくさん分からなかったと思いますね。内外中心に、はい、それの応用かな、すごいですね。そういうしてだからここが貼られてるからさ、あ、ここの関係が先生、こちらになんかたくさんの写真があるんですけど、うん、これも先生ちょっと話を聞きたいですね。これは先生の若い頃の写真なんです。この辺に白間先生の若いのも向こうだな。あ、が一番、うん、これあ、これ先生の、うん、うわ、やばいですね、これ。かっこいい目がこれはこれ53の時、あ、53の時53歳、先生これやばいですね、オーラが今もすごいですけどこれも睨まれたら負けそう、これこれが宮平先生、あ、ここが宮平先生、これが伊賀先生、あ、伊賀先生、宮平先生、これもじゃあだいぶ前の写真ですよね。30代じゃないかな。あ、これは宮田先生66の写真ですね。あ、66。俺目見たら66歳だけ書いてある。あ、本当に書いてますね、66。書いてありますね。はい。このこういういろんな鍛錬の道具っていうのは、うん、その先生が若い時に稽古してた少林流の稽古の道具なんですか？これは自分で考えて、これ自分でただマットがあったからいろんな回し蹴りとか正面蹴りでもできるだろうと思って。OK だ。なるほど。あ、硬いサンドバッグみたいですね。巻き腹も。この押すね。あ、こんなに動くんですか、これ。動く。あれが巻く。あ、これ巻き。あ、わあ、これ。ああ、なるほど。先生、これ僕見たことないんですけど、これ何ですか？あ、これはあの鍛えるスネークです。あ、スネを鍛える。ね、見たことないんだけど、スネ鍛える。上はここね。はい。これもなんか特注で作ったんですか？あ、これも自分で考えてしてね、あの中はスプリング、これ何のスプリングかな、中古さん、ああ、うん、だからこっち抜けてとかなくなって、はい、下は当てて、はい、とかね、こう少林流でもこういう体を鍛錬する稽古ってあるんですね。やっぱりあのパートナーシップでね。ああ、なるほど。やっぱり鍛えないと。で、この辺もなんか。ああ、これは影って何でしょうね。これここにいて。え、なんですかこれ。入れるんですよ。はいはい、電子かっこいい、これ電子ね、これは売ってるものなんですか、これ作ったものなんですか？自分で作ったの。自分で作ったこれも先生同じように、同じものだが、これはあれはちょっと硬いですよね。いや、これ硬すぎですよ、鉄じゃん、鉄、うん、これも同じよ、かけての練習とか、これ肩の中の受けの動きなんですか？うん、
こういうもの使ってなんでこういうの作ろうと思ったんですか。だから私が考えた。いや先生が。あ、考えて作った。なんか僕勝手な素人的なイメージだと、あの豪住流とか植地流はこう体をこう硬くする鍛錬があって、少林流はないと思ってたんですけど、やっぱあるんですね。たくさんあります。あって器具も多いんじゃないですかね。え、何ですか。器具あの器具もバーベル作る。素晴らしい。これ待ってください先生、触っていいですかこれ。素晴らしい。これマジの石だけど。石ですか、ね。石ですね。初めて見た。鉄じゃないですか、石。石、あの何石かな、これは。え、ニービというけどね。ニービ、あの土が硬くなったもの。これ何キロぐらいあるんですか。5キロぐらい。もっと先生、これ2、3キロぐらいじゃないかな。これボーリングこれは何に使う。ボーリングの練習ですか。これ食べられたらんですよ。腹筋とか。あれなんですか、あの和田さんの黄色い、あ、それです。あ、これはこれ、この手首の。こういうやつ。あ、これで手首を。うん。汗がめっちゃ出てきた。いやー、すごい。それって何じゃないですか、ここは。ね。宮平先生の。これもう。これすごいんじゃないですか、これ。これが先輩たちね。ここの先輩たち。ああ、世代が違うわけ。この世代からこの世代になった。これ額すごいですね。これは五十流です。五十流の階層、宮城長寿。この方が主催になって、この写真なんか撮ったらしいね。中曽根源は新聞記者だったみたいな。グスクマ審判さんですよね。ジョバニチョバシンね。中曽根。中曽根源は。ああ。新聞記者の。はい。で、カルテ動体感というのかな、はい、本を作るために。この方が作ったみたいね。中心に。これは何ですか。これは松原総本の優勝じゃないですか。あれは伊藤先生の。あ、なんか空手の心構えみたいな。そうそう、そういったもの書いてあるんでしょうね。すごい気になるんですけど、これ何ですか。これは文化財が作って持ってきてるんですよ。これ何ですかね。これは方言でブーさんというけどね。誰かの骨とかじゃない。杖。あ、杖。杖よく方言でブーさんというけど。ブーさん。少林流にもそういう武器を使う稽古とか型とかもあるんですか。うわ、これだな、小武道ね。あ、小武道、こういったのね。杖を使った。杖使った、あ、ヌンチャクとか。